私は英国大好きなんです。やっぱり主人がイギリス人だったからと思うけど、とにかくね、私は主人を通してイギリスを見ると思うんですね。で、主人がすっごくいい人だったから、イギリスがみんな好きなの。主人の性格っていうのはすごく明るくて、冗談はよく言うし、そしていろんなことに感謝を表す人で、ハンブルなんですよ。出張でバングラデシュというところに行ってたんです。でそこで飛行機事故に遭いました。主人が亡くなって、3年ぐらい経って両親に会いに私行ったんですね。合併してキワ町ってなったんですけども、そこに捕虜のお墓がある。イギリス人が働かされていて、そして亡くなった人たちがいてお墓があるよって言ってたんですね。そのお墓に母と2人で行ったんですよ。そしたら新しいすごく豪華な御影石っていう石を使ってメモリアル式にお墓が作り直されていたんですね。この素晴らしいお墓があるっていうことを、この16人の方が亡くなってて16人の名前があるんですけども、この16人のお母さんたちにまず知らせてあげなくちゃ。そして無事に帰った人たちにも探し当ててこのことを話してあげて、そしたらすごく慰められるんじゃないかって思ったんですね。でもどうやってその人たち探していいのかも分かんない。だからただ祈るだけ。でも1年間祈ってきて、そしてもういろんな奇跡が起こったんですよ、次から次へと。そしてその炭鉱で働かされていたジョー・カミングスっていう人が当時は70歳代ですよね。ノサンバランドっていうスコットランドの近く、そこに住んでることが分かったんですよ。で住所も手に入れて、で手紙を書いて写真をいっぱい大きく引き伸ばして送ったんですね。そしたらすぐに返事をくれて、そしてこの写真をね、いろんな捕虜クラブに持ってって見せるんだけど、写真を見ても信じない。日本人にこんないいことできるわけがない。信じないんだよって言って。でももっともっとね写真欲しいって言って、それから文通がずっと始まって1年ぐらい経って、彼がロンドンに用事があってうちに泊まったんですよ。ジョーがその時に毎年バービカンセンターで捕虜クラブ、捕虜の人たちがもう全国から集まってコンファレンスがあるんだよって追悼式をしたりとかいろいろする、親睦会ですよね、大きな大きな。だからそれに行けばもっともっと捕虜の人たちに会えると思うよって言ってくれて、厳しかったです。最初はもう切符は売ってくれないし、捕虜の人たちは私が日本人だって紹介すると「何しに来たんだ」って「私たちを誰だと思ってんだ」「日本人は大嫌いだ帰れ」とか、もういろんなことを言われたんですけど、もうとにかくすごい重苦しい雰囲気なんです。で彼らのなんていうのかな、フラストレーションとか心の痛みっていうのがすごく伝わってくるんですね。そして誰かが何かをしなきゃいけないっていうふうにすごく思ったんですよ。そういうことからアガペの活動が始まって、まず一番いい方法っていうのが日本に憎んでる捕虜の人たちを日本にお連れして日本人と会って、そしてメモリアルサービス、追悼式をそのお墓の前でする。それがまず心の癒しになるんじゃないかってすごく思ったんですよ。そこでまた何人かの捕虜の人たちにコンファレンスで出会って、そういう話をしたんだけど、とんでもない
日本人なんかにとっても合わないし、日本になんか絶対行く気はない。そしたら自分たちの経験を簡単に書いて私に送ってくれませんかって。私はそれを日本語と英語で小冊子にね、自分の作ってる小冊子に入れて、日本の人たちに読んでもらいますからって言ったんですよ。まあその中にはそんなこともうしたくない、もう忘れたいとかね言う人もいたんですけど、書いてみるかって言ってくれる人もいたりとかして、そしてそのうちに書かないとか言ってた人たちもどんどん書いてくれるようになって、で小冊子が出来上がったんですけどね、なんかね、もう家族の遠く離れてた家族の再会みたいな感じだったんですよ。でもすっかり帰ってきたらもう悪夢を見なくなったよって、で奥さんたちが「主人が変わりました」もうぜひねこれを続けてください。日本でも130箇所あったんですって、捕虜収容所が。もうすごく悪かったところがいっぱいある。だからいろんな人たちを連れて行って、で日本人と友達になれるようにしてほしいって言ってくれて、九州だとか山口県の方だとか、あとまあいろんなところで働かされ、新潟だとかね。また広島の人たちはそれまで捕虜の人たちに会うまでは自分たちだけが被害者だと思っていた。そして捕虜の人たちもそういうところに行くまでは広島に原爆が落ちたから自分たちは助かったんだ、私たちだけが被害者っていうふうに思ってるわけですよね。でもお互いにそこで会って、ああそういうことがあったんだ、日本だけが私たちだけが被害者ではなくて加害者だったんだとか、でその捕虜の人たちもこんなことが起こってたのかって、もう泣き崩れる人もいるんですよ。そこで本当に悪かったって言って、西洋が悪かったって言って謝ったりとか、そして広島の人たちは私たち何も知らなくてごめんなさいとかね。もうやっぱり広島の人たちっていうのは痛みを知ってるし、捕虜の人たちも痛みを知っている者同士だからものすごく親しくなるんですよ。だから私たちがそこに連れてったおじいちゃんたちと広島の人たちとかね、原爆の被爆者関係者が多かったんですけど、すっごく親しくなって、もうおじいちゃんたちを頼って会いに行って泊めてもらったりとか、1年間英語の学校に行っておじいちゃんたちといつも交流したりとかね、そういうのがねあっちこっちにあるんです。広島だけでないんですけど、おじいちゃんたちは亡くなってしまっても、その家族の人たちとか協力者たちとか関心を持ってくれてる人たちとかいっぱいいますし、98年にOBE を受賞したんですけど、すっごいフレンドリーなんですよ、クイーン。もうびっくりしました。15分くらい私たち息子たちとね、クイーンとそれからエディンバラ公とお話ししていただいて、で次の部屋に通されたんですけども、次の部屋には捕虜の人たちが待っててくれて、そこに私たちが行って、クイーンが私にいつまでも続きますようにとかっておっしゃってくださって、そしてそこの次女の人が私たちに言ったんですけど、こんなにクイーンがリラックスしていたのを見るの初めてですっておっしゃったんです。でその後晩餐会もあったんです。天皇陛下がいらっしゃって晩餐会があって、それにご招待してくださったんですね。そして入っていくとね、クイーンがいて、エディンバラ公がいて、天皇陛下がいて、美智子さまがいて、そしてクイーンマザーが並んで皆さんを迎えてるんですよ。で入っていくとクイーンが「Oh, we meet again!、ね、また会ったわね」っておっしゃってくださって、で天皇陛下の前に行くとね「ありがとうありがとう」ってすっごくおっしゃって、で何回かね天皇陛下と皇后陛下にお会いする
機会があったんです、その年は。でもその度ごとにお話ししてくださって、もうで私の主人のことなんかも天皇陛下がご存知で、ご主人が早く亡くして大変だったでしょうとかね、すごく親切な言葉をかけてくださって、あと美智子さまがよく年かな皇居に呼んでくださって、で上の息子と私呼んでくださって、次女の人が30分経ったらノックしますからねっておっしゃった。でも30分経ってももう美智子さまがずっと話し続けて、でホノの人たちの生活とかいろんなこと聞かれて、でも和解することなんかお話ししたらすごく喜ばれてね。で私捕虜の人たちにね観光バスでこう移動してる時にそのこといろいろ説明して、本当はね美智子さまはあなたたちを迎えてあなたたちにこういうふうにしたかったのよ、でもそれができないから代わりに私たち行ってきましたって言ってね、そしたらすごく捕虜の人たちも感動してました。これからはやっぱり若い人たちとその交流、まだ若い人たちでもお父さんが帰ってこなかった人たちっていうのがいっぱいいるわけですよ。あと自分がお腹にいたとかね、父が行った時はだからお父さんを知らないとか、あとお父さんは帰ってきたけども難しいお父さんで、夜中に悲鳴を上げるし、なんかいきなりこう暴力振るったりとかするようなことがあったりとか、なかなかその親子のこうつながりっていうものが持てなかった人たちとかね、だからそれはやっぱり日本人のせいにしますよね。そういう人たちもたくさんいるし、もちろんその私たちなんかとは絶対相手をしてくれない若い人たちもいっぱいいるわけなんですね。だからそういう人たちとの中を神様に祈りながら和解していくようにしたいと思ってるんです。